ね、ガタンガタンってなって、ちょっと通りましたね。いやもうお店にも来て、最後。ほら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 。どこだろう。あれなんだよって。このプーリだね。タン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 って結構古いからね、ほら。これですね、リオンの原因。もうでも電車が春から払ってんから、もう電車だこれ。このままだわ。はい、今日も終わりました、無事に。ポジションも押すんじゃねえかな。あと100本ぐらい潰れるかなね、ロールね。こうやってね、左でやると積むからね、最初はい、とりあえず今日のところ終わりました。どうもご視聴ありがとうございました。